くしゃみってどのくらいの速さか知ってるか？俺はせいぜい時速50キロくらいだと思ってたんだけど、実は正解はなんと時速160キロ。新幹線並みの速さなんだぜ。くしゃみは鼻が刺激されると起きる反射で肺の空気を一気に押し出すからめちゃくちゃ速い。飛沫も広がるから注意な。正直これは知らなかったわ。いやー、マジで勉強になったぜ。お前らもコメントで他に知ってる雑学あったら教えてくれよな。フォローも忘れんなよ。